皆さんこんにちは、西村直樹です。今日2015年5月の23日土曜日、今日の通話の言葉は、もう一人の自分と対話しよう。もう一人の自分と対話しようです。そして今日の BGM は組曲宮島神々との語らいから黎明です。広島と宮島がユネスコの世界遺産に選ばれてちょうど5周年の時に、その記念コンサートということで、宮島の国宝の高舞台でコンサートをさせていただきました。その折に、その1年前から四季お料理をということで、広島の宮島に1年間通いました。その中で生まれた曲です、この黎明。4曲からなっております組曲宮島神々との語らい、ピースフォーエバー2の中に収録されていますが、宮島に行くと、まあ皆さんはとっても赤い朱塗りの、まあそれをご覧になると思いますが、あそこは二線っていうところがありまして、とても自然がとても大切にされているところですね。そしてそこにこう宮島の厳島神社に佇んでいると何かをこう感じるものがあります。原爆が投下されて人々は海の中に飛び込んだり川に飛び込んだりとか、そうして遥か彼方に見える、まあ、宮島にもこう泳いでいこうとされたみたいですけども、そんな中で、この宮島の曲が生まれたわけです。ある時は、宮島を見下ろす高いところに登ったり、そして宮島の海から眺めたりとか、そういったいろんなところから宮島を見て感じて、そして、作曲をしました。今現在は私も6月の19日から行くタイの音楽法要、そして8月の2日、台湾での高雄の南に降りていったバシー海峡を見下ろす長恩寺っていうところ、そこでの音楽法要。そこでは、カルタ龍翔さんと一緒にやりますけれども。そして12月7日、ディセンバー7、ハワイの真珠湾に浮かぶ戦艦ミズーリ号の上で行う戦後70年、鎮魂と平和の祈り、そして未来へ、そういうタイトルのコンサートを今まあ企画しているわけですけれども、日本からもたくさんの人が一緒に参加されて、そして音楽家もまあ世界から参加されて、このフェスティバルを、イベントを盛り上げられればという、まあ、この70年の節目という今年、自分でできることをまあいろいろやろうと思っています。そして12月の終わりにはイスラエルに建設中のプラネタリウムと瞑想ルーム、ここで私の音楽が流れる予定ですけれども、そのための作曲はもう終えております。日本ではなかなかそういった機会はないんですけども、
縁があってそういうことができるようになりました。皆さんもお時間がある方はイスラエルに行って私の音楽を聴いていただければと思います。それでは今日一日が皆様にとって素晴らしい一日でありますように。